準備はよろしいかしら。かつて三度も裏切られ、この世は欺瞞に満ちたまやかしに過ぎないと知った。僕の怒りが静まることはない。一度目が神、僕の創造者、僕の母、それは力に左右され役立たずの僕を捨てた。二度目が人、僕の家族、僕の友人、それは恐怖に縛られ僕を忌まわしいものとみなした。三度目が同類、僕の機体、まだ羽の生え揃わぬ鳥、それは寿命に支配され僕との約束を破った。人は信用できず、神は憎しみを与えるから、僕は全て諦め人の世の一切を否定し嘲笑う。二度と胸の内を世俗に染めはしない。低劣な人の感情も捨てた。僕の空っぽな部分は生まれたばかりの真っ白な巻物のような、神聖に満ちた至高なる神の心で満たされる。恐れずとも、痛みはほんの一瞬だ。君たちの時代は今終わる。これは オイラたちが見たのって残響の過去なのか？